4つギア変えたら面白いかも。ローの人、セコンドの人って。ああ、そっか、ここで止めるんだ。ああ、俺もこういう体験もしたな、踏切体験。いや、スピード印よ。こっちのちょっと多めの曲しないな。これネタもなくて。頑張れな。うわー、感じが出るな、感じが。感じが